最近シール帳にハマってるから紹介させて。使ってるのはクーリア透明シールバインダーと透明シールシートブルー。どこもかしこもシール帳が売り切れてるみたいで、新入り2つ買ったから貼っていくよ。1つ目はスンスン鬼の貼り付け作業。 3D シールかわいすぎるな。2つ目はプニプニの動物鬼の貼り付け作業。カラフルでかわいい。厚みが増して満足感も増して、シートもっと買わなきゃな。